ヒルヒルのお薬講座始めるよ。皆さん知ってましたか？日本人は1年間に7兆3000億円も薬にお金を使っています。この金額は世界第2位。アメリカ人の次に日本人はお薬が大好きなんですね。そんなお薬好きな皆さんお薬って一体何でしょう？漢字で書くと草冠に楽。そう、草で楽をすることなんですね。医学発祥の地、古代ギリシャや古代中国でも植物を薬として扱っていました。時代は進んで医学が進歩するにつれて薬を人の手で作れるようになり、錠剤やカプセルが誕生しました。しかしこの進化とともに薬には副作用というリスクがつくようになりました。何の偶然か薬を反対から読むとリスクになってしまうんですよね。これ考えてる人いないと思うんですけど、すごいと思いません？薬を飲むことはリスクを飲むことでもあるんです。皆さんこんな経験ありませんか？病院に行って風邪薬を処方してもらって薬を飲んだ。でも頭の痛いのがどうしても取れなくって家にあった頭痛薬を飲んでしまった。これって実はとっても怖いことなんです。今もし皆さんがこの場にいてそういう経験をしていたら、それはたまたま運が良かった。実はそうすることで脳出血を起こしたり肝障害を起こして死に至ることだってあるんです。だから薬を正しく飲むということがどれだけ大事なことなのか気づいてください。薬には本当にいろんな力があり、いい部分もあれば悪い部分もある。それを感じることが、それを知っていただくこと、とても難しいことだと思います。でも日本には20万人の薬剤師がいます。1億人に対して20万人って少ないかもしれません。でも薬のことで悩んだら、ぜひあなたのかかりつけ薬剤師を見つけて相談してください。でも皆さんすごいビッグチャンスに恵まれてます。今皆さんの目の前で話をしている私も薬剤師です。もし薬のことで悩んだら、薬のことで困ったら、ぜひネットで昼間薬局を検索してみてください。私はお薬を渡すとき、皆さんに最高の愛を詰めてお薬を渡しています。ネットや本だけでは得られない愛が昼間薬局にはあります。都営三田線志村坂上駅 A1 出口徒歩1分に昼間薬局はあります。皆様のご来店心よりお待ちしております。ありがとうございます。